トップできたのが7選手、そして小川選手、江藤選手、そして上杉店長、どんじゃない5人ました。さあ、トップは現在、最終形で、小川選手、ラウンド目を、小川選手が使っております。さあ、そして、カウンターが読んでません。カウンターちょっと読んでない。数えといてもらった方がいいかな。今読んでさあ、真ん中1名検討してます。DJM 選手がずっと、さあ、そしてトップは7選手、そして2番手がロガー選手、カウンター上 TTL テストで出てきます。さあ、残り1で。残りがあと30秒、変わらず7選手、そして上手選手、でも、この辺で変わっていく可能性があります。さあ、真ん中1台、右側が、15秒。ちょっと波乱の連展開、トップはガラフ7選手、そして2番手がカウンターとローラー選手、はい、次から20選手、5位。